あ、どうしたらいい？すいません、これでなんかどうにかな。2位下手くそだ、2位ムカつくわ。ロボママとロボパパです。今回は小学6年生男子わたるくんの欲しいものどっちが取れるか対決です。はい、わたるくんが欲しそうなものを一つずつ取って、わたるくんにどっちが欲しいか選んでもらいます。選ばれた人が勝利です。余裕やん、余裕余裕。でもこれはやっぱ母親であるロボママが勝つと思うね。うん、ええで勝ったらいいやん。やってみたらいいやん。やってみたらいいやん。やってみたらいい。じゃんけん最初はグー、じゃんけん、はい、さあ、あ、最悪。じゃあ、ロボパパが先行で。こちらリサさんの10周年アニバーサリーのメガジャンボフェイスクッション。はい、こちら狙っていきたいと思います。あの君ね、鬼滅の刃のあの歌でリサさん好きになったんで、これを取ったら、まず間違いなくロボパパの方に。え、いや、ロボパパがこれするんやね。え？え？先行ロボママやろ。いや、ロボパパやって。え、嘘、先行ロボママで言うのちゃう。聞こえてないんや。やったー、マジで私がこれ以上持っとったのに。手前を狙って弾まして、あれ逆に行け、逆に行け。あ、逆に行くわ。いや、マジで逆に行って。いや、でも逆に行ったところでこんな逆したらいいやんって話になるやん。まあでもあれを避けるから。マジでこれに賞持っとったのに、やめてほしいわ。あれ、これ難しい、もしかして。難しいから。あららら、あ、真ん中やったら通らへん。ああ、もう同じことやってるやん。なるほど。ここで無題線取ってくれる。もうそのパターンはあかんっていうのね、今までの分かっとった話やん。ああ、どうしたらいい。すいません。あららら、やらかしとんな、これ。諦めたな、これ。諦めて違うやつにしようか。違うやつにすることをおすすめするわ、強く。これが一番奥な。うん、これが一番奥。若干動いたかな、どうかなって感じやな。手前をギリを狙うんかな、やっぱり。さあ、どうでしょう。分かってないからな、この人。さあ、どうでしょう。かわいそうに。かわいそうやろ。そして、持ち上げて、ドン。ああ、かわいそうに。おお、若干来たな。どう。いや、全然やと思うけど。奥かな、じゃあ。迷ってます、迷ってます。おお、あれ、なんで止まったんや。疲れたんかな。いや、沼にはまってる感じがするから。どっちかをやるしかないもんな。そろそろ諦めた。あー、もうちょっと諦めようかな、これ、ほんまに。次って最後です。一番奥だ。来たんじゃん。何が。はい、どうします。やめとくわ。やめとく。あ、しめしめ。同じ。赤リサさん。あのピンクかな。難しいやろ。なあ。え、え、嘘。あ、来た。いきなり黒が思った。びっくりしたよ。やめてよ。なんかかわいそうになってきた。何がや。なんか哀れんでしまうわ。何が哀れむこと。哀れむ。お、来たんは来たな。これでこっち側に来てくれたらいいけどな。全然違うので初めて。なんでや。もうちゃんとやろうか。最初からちゃんと頭狙うわ。お、来たか。おー、いや、でもこれリサさんのやつやからちょっとまずいな。さあ、どうするか考えないよ、君。もちろんあれを取ります。あれ戻ってきたけど。え、これ取るに決まってん。まあ、ロボパパにできなくてもね、ロボママにはね、できるんですよ。一緒やって。早っ。なんで。何がや。何を狙ったんすか。耳や。耳狙っとる、この人。意見がない。耳とタグ、タグに引っ掛けようとした。いやいやいや、なんかこれ止めるのないな。
見て。どう？これでなんかどうにかな。え、それ手前すぎるで。かすりもせえへん。あ、ほんま？もうちょっと奥か。あ、もうちょっと奥や。あ、奥に押してまた。え？押してないやん。いやいや、もう本体で奥に押してまた。うそ。ほんま。に、絶対クソだ、に。ムカつくわ。すり抜けて。左右に行け。奥に行ったの。え？え？ちゃんと奥には行った。ちゃんと奥には行っとる。タグでどうにかしたいねんけど。ちょっと来てない。この感じでずっと横に向けたいんじゃん。横に向けて、あ、やってみる。あー、ヒント出してもらう。なんや、取れるか知らんけどさ、諦めた方がええんちゃうか。ちょっと左に行った。あー、無理だな。いけるかな、これで。あ、なんか、行った。あ、行った、行ったけど、ほら。あー、残念。じゃあもう諦めよう。え、いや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 、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。飛ぶんちゃうか。やめたな。まあまあ、これはね、遊びです。遊び。ちょっと真剣勝負よな。え、遊び遊び。レゲームとか遊びです。決まった？うん。今、人気のやっぱ BTS？ はい、タイミングだね。渡るさっき、クレーンゲームするとき、真っ先に BTS のクッション行ったから、やっぱ男の子から見てもかっこいいよね。おー、掴めへんかったな。足場やん、向こうに行くわ。ほら。え？どういうこと？頭の上半分ぐらい狙わなかった。ちょうど髪のところに刺すかやん。惜しかった。惜しかったな、今。それでちょっとこっち寄ってくるんですよ、ほら。あ、ちょっと行き過ぎた。まあでも手前にも寄ってくる。おー、来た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 。お、うまい。刺さっと刺さっと刺さってる。あ、右に来ただけや。刺さらん方が良さそうや。あ、行ったかな。これで弾き落としてくれたらいい。ほい、勢いで。あ、横見た。もう一回右のやつで、ちょっと頭の後頭部ぐらい。早い。あ、早いな。刺しちゃうかな。あ、逆に行く。逆に行く。やめて。もう挟まんで、もう挟まんで戻った。戻った。なんであそこで失敗するかな。超うるさいわ。また刺してもらった。頭ぶっ刺した。いいじゃないか。おだいぶ動いた。いいよ。あ、横から見とってもわかるわ。早い。もう次で終わりな。なんでやろ。あ、行き過ぎたんちゃう。奥行きさえあっとったら取れるんやった。どうよ。横は別にあんま関係ない。あ、今の感じでもういけるんちゃう。おーおー、もうそこまで来た。来てほしかった。ギリ当たるんちゃう。ギリ当たるんちゃう。一つで落とすか。いけ。おい、なんでやねん。ええやん、ほら、いいぐらいやん、ほら。これはいけるやろ。さあ、来るのか。来た。よし、ゲット。はい、ゲットしました。昨日な、ちょうど BTS かっこいいよねっていう話をしてたから、BTS プラスロボママやから、いける。渡る争奪戦、イエーイ！クレーンゲームで、ロッポポとロボママが各自、渡るの好きそうな景品を取ってきました。俺もやで。頑張って俺作った。それ完全に、相手をペットボトルに見入れただけやん。それ景品ちゃうやん。たけるちゃんもどうしても渡りたいらしくて、たけるの手作りのこのおもちゃ、ボトルフリップするおもちゃらしいんですけど、これでたけると遊べるっていう権利らしい。それぞれアピールして。じゃあロボパパから取ってきたのこちら、リサさんの10周年のマスコットキャラクターかなのぬいぐるみ。いやでもな、このピンク色のね、ロボも走ってます。いい。あのあと渡るくん、リサさんのクッションを取ってたから、クレーンゲームで。だからもうリサさんの顔型のクッションやの。そう、顔型のリサさんの顔とは違う。それで満足したはずなんですね。新たなキャラクターで。じゃあタケちゃんピールして。タケちゃんを選んだらどんないいものが。どんないいことがあるんですか。エイチューする。あ、お金くれる。お金くれる。嬉しい。お金くれる。お金あげる。どんだい。1000円。信じられん。ロボママ、ロボママはこちら。BTS。BTS かっこいいって言ってたよ。リサさんはもうクッション持ってるから。じゃ
ら BTS だろう。BTS。BTS の、シューガイ。シューガーシューガイ。シューガー。シューガイ。どこに立っとる人？どこにって何よ。どこにとか難しすぎる。どういう特徴がある？こういう感じ。いやダンスが上手いとか上手いよ、上手い上手い。だから俺のこと選んだら中でキャラクターがあれやったら、うるさいなほっといてくれる。それ俺もクッション持ってんの。タイニータンのクッションは、クッション持ってるけど、また別の動画で自分で撮りました。でも見てみて、こっちは本人。本人じゃないよ。本人本人ではない。本人。こっちはキャラクター。それもキャラクター。本人本人じゃないよ。そして BTS になんとロゴママがついてきます。ずっと一緒におるさんを選ぶべきじゃない。ついてくれてずっと一緒におる。いや産んでくれたお母様を選ぶべきだったんですよね。ついてくるの意味が分かる。BTS お母さん、俺のことを選んだら1万円あげる。俺のことを選んだら10万円あげる。10万円嘘や。 V バックス10万円もあげる。なんて悪い。お金は禁止です。もう純粋に景品だけにしてくれじゃないと意味が分かる。根本的に違うよ。ほら違うよ。人で選ぶとお父さん選んでもらえへんから。いや関係ないよ。景品で争奪戦やのに人が入ってきたら根本的に崩れてしまう。なんか言うてる。分かるかね。ほら、ま、だから本来であれば誰が取ってきたっていうのを言わんとやる。それが正しいやり方やな。でそのほどない。はい、じゃあそれぞれ景品を前見せてください。この景品がいいと思うのを取ってください。渡るくんスタート。俺の景品、はい、俺も消えた。本物。あ、行くで。5。本物。本物。4。本物。3。本物。本物なし。はい。だんだん前に飛びしかけて。こっちどれを取って。どれか分からん。なんでペットボトルに水が入ったやつ。これ楽しい。いや自分で作れるの。自分で作れるし。見えにある。じゃあまあまあまあよ。発表する。それは良しとしよう。それでは第2弾。いや第2弾。はい、この2つから選んでください。純粋にこの景品だけ見てどっちがいいかよ。リサさんを選ぶのか。BTS を選ぶのか。ちょっとデザイン見させて。まあ俺が。欲しいと言ったら俺はこれも買えるかな。あへーイエーイ。なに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 。まあ俺はなんでこっち選んだかって言ったらデザインと10周年っていうやつ。10周年やろ。ちょっとレア感を出してきたか。じゃあ俺こっちもらう。あたけみちゃん選んでくれるの。 BTS みたいにかっこよく踊れるようになってくれる。いや分かる。いやだけど一番は俺が学校で作ったジンジャーブレッド。え、どういうこと。俺が自分で作ったジンジャーブレッド。俺が一番。見たこともないさ。え、俺一番じゃないよ。俺じゃないよ。俺じゃない。はい、というわけでね、今回はまあ人がついてなかったから、だからこういう結果になりました。ロボママがね、ついてたらきっとわたるくんはロボママを選んでくれたんじゃないかなと思ってます。わたる、いや、一番は俺のジンジャーブレッド。最後まで見てくれてありがとう。他の動画も見てね。